ちは、夏美です。今日は子供が大好きなご飯レシピを紹介していきたいと思います。上の子が3歳8ヶ月と下の子が1歳8ヶ月の2人の男の子がいます。好き嫌いがあるかないかは気分によるんですけど、嫌いなものっていうよりかは気分で食べたり食べなかったりとか、あと出し方によって食べてくれる場合もあるので、嫌いなものっていうのはあまりないんですけど、材料を紹介していきます。まずひき肉、いつもうちは豚ひき肉を使ってます。玉ねぎのみじん切りとピーマンをみじん切りにしたものを使っていきます。パン粉、卵2個、しめじ、しめじは最後煮込みハンバーグの煮込む時に一緒に使います。隠し味、特にないんですけど、ナツメグを入れます。はい、そしたら料理を作っていきたいと思います。まず豚ひき肉を大きいボウルを用意して、この中で混ぜていきます。みじん切りにした材料も全部入れていきます。そしたらパン粉を入れます。卵も入れていきます。塩コショウとナツメグで味付けをします。はい、全部具材を入れたら混ぜていきます。わかるな、ピーマンの。でも煮込んじゃえばこの緑が分かりにくくなるから、緑のピーマンが見えるんですけど、どうかな。食わず嫌いはしてほしくないなって思うので、なるべく食べてみてほしいので、そう考えながら料理を作ってます。はい、それではこね終わったので形を作ってやっていきます。子どものハンバーグ、真ん中をちょっと潰していきます。おー、おいしい、美味しそう。緑があることによってなんか鮮やかに美味しそう。焼けました。外から煮込むので、なんか火ちゃんと通ってないかなっていう心配もあまりないです。はい、ハンバーグが焼けたので煮込む用のものを作ったんですけど、しめじとウスターソースと醤油とケチャップ、あとハンバーグから出た肉汁を混ぜました。で、この中に今からハンバーグを入れて煮込んでいきたいと思います。はい、完成しました。こんな感じです。さっき作った煮込みハンバーグとマカロニサラダ、ポトフです。ポイントはマカロニサラダとキャラクターものを使って作りました。食べていきます。手を合わせてください。はい、いただきます。いただきます。ごちそうさまでした。違う、あ、かいくん煮込みハンバーグのきのこ全部食べてる。どうだった、ご飯。うん、おいしい。よかった、おいしかった。じゃあゆっくり食べよう、このままとみんなでね。パパ帰ってくるしね。じゃあゆっくり食べよう。はい、ということで以上、夏美でした。バイバーイ。こんにち
はよりこです。今日は子どもの好きなご飯を作っていきたいと思います。それではどうぞ。今日は息子が大好きなオムライスを作っていこうと思うんですけど、下の子が今日でちょうど1歳になったので、下の子もオムライスデビューできるように、いつも普通のケチャップを使うんですけど、こんなものを買ってきました。1歳からのケチャップソース、これを使って今日は作っていきたいと思います。玉ねぎ、卵、いつもは普通の鶏肉を使うんですけど、1歳の子が食べるということで鶏肉のミンチにしてみました。と人参です。まず人参を切ります。結構我が家の人参は我が家のオムライスは人参をたくさん入れます。結構細かくみじん切りしていきます。ちょっと子供の機嫌が悪かったのでおんぶしてきました。洗い物をちょっと減らしたくて、サランラップの上に置きたいと思います。で、置いときます。次に玉ねぎを切ります。玉ねぎは4分の1ぐらいを使います。使わない分は切っておきます。玉ねぎもみじん切りです。ご飯炊き忘れてた。ちょっとだけあるので子供の分だけ作っていきます。子供の分だけ。今鶏肉を炒めてます。待って、間違えた。先に玉ねぎでした。できなかったの？ちょっと間違えちゃった。ちょっと打ち合わせちゃったの。そう、玉ねぎを炒めていきます。きつね色になるまで炒めていきます。結構塩入れるとしなしなになるのが早いので、急いでるときは先に塩を入れちゃいます。きつね色になってきたので人参入れます。大人用はとりあえず作らないので半分入れます。お肉を投入します。ご飯追加します。いつもは隠し味にこっちのコンソメ入れてるんですけど、今日はまだ1歳なので5ヶ月から OK のコンソメを使っていきます。最初にここに入れて軽くなんかブクブクするまで炒めてから混ぜてます。じゃあ卵を炒めていきます。バター、牛乳を入れます。入れすぎたかも。入れすぎたかも。入れすぎたかも。ということでこんな感じでご飯が完成しました。スープ作り忘れちゃったのと、ご飯炊き忘れちゃって子供の分しかお米がなくて、大人の分は後で作ります。今日はナミカの誕生日なのでケーキもあります。じゃあ食べます。いただきます。まだ。それでは食べていきたいと思います。いただきます。どうぞ。じゃあ、ナミちゃんは初めてのオムライスを、お、いただきますした。おいしい？どうですか？どうです？おいしいですか？おいしいです。
美味しいです。のみちゃんも結構吐き出すことなくちゃんと食べてくれてます。美味しい？うん。せーの、ごちそうさまです。まだ食べたいみたいです。まあもうおかわりあげるから大丈夫です。おかわりを後でしたいと思います。ごちそうさまでした。最後まで動画を見ていただきありがとうございました。グッドボタン。あ、電気切れた。